お疲れ様です。ポンです。いつもグッドボタンにコメントたくさんありがとうございます。嬉しい嬉しいです。はい。それで今日の話は、こうちゃん VS まっちゃんの番外編の話をしたいと思います。まっちゃんとね、こうちゃんの戦いは、まあ、ちゃんちゃんで終わったんですよ。替え玉作ってね、嘘ついて、ちゃんちゃんで終わったんですけどね。あれがもし、お互いね、身内じゃなかったら、まっちゃんにしても、こうちゃんにしてもね、身内じゃなかったら、収まってないと思うんですよ。話はあれでね。まっちゃんもこうちゃんもお互い、どこがやっぱり身内、まっちゃんからしたらおじさん、こうちゃんからしたらおいっ子っていうね、そういう目線やから終わったと思うんですよ。性格的にね、どっちも、まっちゃんは殴られてるし、こうちゃんは、若い人が嘘ついてるに違うんかと。まあそういう感じでね、しつこく話は続いたと思うんですよ。まあでも身内っていうことで、まあちゃんちゃんで終わったんですけどね。それはそれでまあ良かったんですよ。その後ね、こうちゃんが、その元彼、こうちゃんの女の元彼ね、そこに金をあげに行ったんですよ。だからその、関東のある組織のヤグラに連絡を入れたんですよ。そしたら、その関東のあるヤグラが、こうちゃんに、あいつ飛んだと。その元彼ね。元彼が飛んで連絡取れんようになったと。うちも金立て替えたまんまやと。2000万ね。こうちゃんに渡した2000万を立て替えたまんまやと。それもすら返ってきてないと。だからうちも探してるんやと。だから何を言ってこられたかって。うちは何もできませんよと。先にパンって言われたんですよ。だからそれは本当に飛んだのか。そういうふうに絵を描いてるのかは、わかんないんですよ。それでまたこうちゃんがね、ブツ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 怒るんですよ。嘘かな、ほんまかなとか言ってね。でもその元彼のことなんかわかんないんですよ。こっちにしてみたら。どこの誰かとかね。どういうことをしてるんかとかね。わかんないんですよ。それでも泣く泣くね、こうちゃんはもうそこから金あげることを諦めたんですよ。それで月日が流れてね、2年ぐらい経ったんですよ。こうちゃんその頃ね、刑務所なんですけど、まああることで刑務所に行ってたんですよ。まっちゃんがある日面会行ったんですよ、こうちゃんのね、刑務所に。そしたらね、こうちゃんが、サズが来たんやと。警察ね、サズが来て、あの男のことを聞くんやと。その元彼のことを聞くらしいんですよ、警察が。そしたら、ある車の中で撲殺されて見つかってるんですよ。変死体として。だから殺されてるんですよ、誰かにね。で、その元彼の家から、こうちゃんのことを書いた日記みたいなやつが出てきてるんですよ。いついつ、1000万円渡したとか、女にいくら渡したとか、まあ、こういう感じの日記みたいなやつが出てきたらしいんですよ。それで、こうちゃんの本名をね、フルネームで書いとったから、調べられてるわけなんですよ。で、刑務所に、その頃の行き札ね、どういう状況あったか教えてくれっちゅうで、札が来てるわけなんですよ。まあそのことをまっちゃんが聞いて、帰ってきてまあ自分らに教えてくれたんですけどね、高校で撲殺されてたらしいわと。ほんまかいなと。いうまあ話してたんですよ。そしたらそれから半年後にね、まっちゃんの若い衆、飛んだ若い衆ね、女と一緒に飛んだ若い衆。その若い衆は、女を殺して、パクられてるんですよ。それニュースでやったんですよ。たまたまね。で、それ自分が見つけたんですよ。ニュースを。たまたまテレビ見てたら、ニュースがやったんですよ。で、まっちゃんに速攻電話かけてね。今、ニュースで高校やってたと。ほんまかいなーって、まあこんな話になったんですよ。でもあの女、疫病神やなと。で、自分らは、その女を殺したと思ってたんですよ。そのこうちゃんの、元、彼女ね。その女を若い衆が殺してパクられたと思ってたんですよ。あの女も百病神やとかね、そんな感じでまあ言ってたんですよ。そっからね、半年ぐらいした時かな、その若い衆が殺したとか殺してないとかいうニュースやってから半年ぐらい経った時にね、まっちゃんとこに手紙が来たんですよ。その飛んだ若い衆から、女と一緒にね、飛んだ若い衆から。そしたら手紙に、申し訳ありませんでしたと、迷惑をかけましたみたいなことを、まあ、長々と書いてあったらしいんですよ。便箋5枚ぐらいにね。それで、指詰めて、
謝りに行こうかなとか思ったけども、こんなことできませんでしたとかね。まあいろんなこと書いてあったらしいんですよ。たまちゃん、ああ見えて、まあ結構優しいとこあるからね。面会に行ってあげたんですよ。そしたらその日は、違う人間が面会先に入ってて、まっちゃんが面会できなかったんですよ。でもまたまた次の日行ってあげたんですよ。あ、電報打ったんかな。電報打って、面会に入るからと、いついつに。ということで面会に行ってあげたんですよ。それで話聞いたら、その一緒に飛んだ女じゃないんですよ。殺してんのは。その女とは、半年ぐらいで別れてるんですよ。そのこうちゃんの元彼女ね。それと一緒に逃げたんですけど、半年ぐらいで別れてるんですよ。それはなんで別れたかっていうと、保険金かけられて、その、抹茶の若い人がね、殺すような計画を立ててると。それを、その女の妹から聞いてるんですよ。逃げた方がいいと。お姉ちゃんに殺されるよと。お姉ちゃんこんなこと企んでるよと。それ聞いて怖くなって、男は逃げてるんですよ。抹茶の若い人は。その女からね。それで、違う女と知り合って、一緒に生活してたんですけども、その女の子がね、ちょっと心の病気の子らしいんですよ。まあ自分の体傷つけて、自分を落ち着かすとかね。まあそういう、ちょっと心に病気がある子だったらしいんですよ。そしたらある日寝てたらね、なんか昔ピンク色のカミソリあったじゃないですか。あの眉毛剃ったりするやつね。あのピンク色のカミソリでね、首切られてるんですよ。その抹茶の若い人が。一緒に死んでくれって言うて。それで、台所に行って包丁を持って刺してるんですよ。殺されると思ったからね。それで、パクられて、まあ裁判を受けてる最中だったんですよ。そのまっちゃんが面会行った時はね。それで結局、その子は判決9年だったんですよ。それでまっちゃん、まあ現金も差し入れしてあげたりとかね。まあいろんなことを動いてあげたんですよ。知り合いの社長、身元引き受け人にしてあげたりとかね。まあいろいろしてあげたんですよ。まあそういう優しいとこもあるんですよ、まっちゃんはね。それで、社会帰ってきて、松田の子に挨拶に来たんですよ。その頃自分刑務所だったんですけど、だからその若い子とはその時会ってないんですけどね。挨拶に来て、それで働くとこないと。行くとこもないと。まあそんなことを、その元若い人が松田に言ってきたらしいんですよ。そしたら松田は、直樹呼んで、この人間、仕事させてあげてくれと。まあそんな風に言ったらしいんですよ。直樹はね、その頃刑務所に行ってたんですよ。その、こうちゃんとまっちゃんとごちゃごちゃしてる頃。だから社会にいてなかったから、その若い衆との子供、知らなかったんですよ。直樹が刑務所に入ってる時に、ある人間の紹介でまっちゃんの若い衆になってたんですよ。直樹は顔合わせないんですよ。直樹がシャバに出てきた時にはもう、女と一緒に飛んでる時だったからね。だから直樹はどこの誰かわかんないんですよ。その話は聞いてしてたけどね。で、直樹がわかったと。じゃあ、俺の知り合いのとこで、仕事しろと。全部身の回りの世話全部してくれるからそこで働けと。いうことで働かせたんですよ。で、ありがとうございますと。頭何回も下げてたらしいです。それで、まあ、直樹は信用あるからね。周りから、ものすごい信用あるから、いろんな仇の人からも。で、直樹の紹介やっていうことで、ある会社で働いたんですよ。現金300万持って飛んだんですよ。その子。まっちゃん2回裏切られてるんですよ。その子から。その時はさすがにまっちゃんでも、見つけて殺してしまえって言って、みんなに言ってたらしいです。探せって言って、探して殺してまえって言って、言ってたらしいです。はい。その後その子は、未だにどこでいてるかもわかんないです。一人の若い人にまっちゃんは、2回も振り回されました。はい。その300万直樹、返しましたからね。あとね、コメントでね、この話を、YouTube で大丈夫ですかと。まあ、こうちゃんがこの YouTube を見たら何か言ってくるんじゃないですかみたいなね。心配してくれてるコメントがあるんですけども、大丈夫です。こうちゃんは YouTube を見れる場所に今いないです。はい。まだまだ当分 YouTube を見れる日は来ないと思います。はい。ということで、今日のまっちゃん VS こうちゃん。番外編の話をしてみました。ということで、今日はこの辺にしたいと思います。